お疲れ様です、ナミさん。なんか通信状態、やっぱり思わしくなくて大変ですね。本当に私の方はですね、通信状態で悩むことがなかったんで、本当にありがたいなと思いますね。やっぱりインターネット環境がこう強靭であることっていうのは、私たちにとってみたら本当にこう生命線ですから、飲食店でなんかお米がね、入荷が滞ってるみたいな状態なのかなと思いますよね。営業できないことはないけども、非常に厳しいということになるかと思います。特にインターネットっていうのはね、全国各地共通のプラットフォームですから、この地区だけネットが弱いよってなると、やっぱ競争力落ちますもんね。いや本当に、大変な中ありがとうございます。で、今日はですね、私が最近ね、このフィギュアにこうなかなか面白さを感じてしまったんで、ちょっとね、画像をお届けしたいと思います。こちらです。今ね、空城城太郎くんと、あとラブライブかなんかに出てきている女の子のこのフィギュアがあるんですけども、これね、精密稼働って言って手足手首首とかなんか結構動くんですよ。つま先まで動いちゃったりするんですよ。で、これでよいしょ、こんな感じでね、ちょっとこうアクションシーンを作ったりとかしてるんですけど、おりゃーってキックしてるのを女の子が受け止めてるとこです。おりゃー、おらおらおらって感じですよね。はい。で、こういう風な写真も撮ったりとかね、結構このアンバランスなこの戦いがちょっと面白いかなみたいな感じで、 YouTube ってのもこういう風なね、自分で映画が撮れちゃうじゃないですか。あとは背景をどうしようかなっていうところなんですけども、なんかいいアイデアがあったらね、採用してみたいなと思います。で、こういう風な城太郎くんって言ってね、大男がこう華奢な女子高生にこう膝切りを食らわされてるところとかね、なかなか漫画では見るところがないかなと思いますね。いや面白いですね、こうやって見るとね。で、これはムーンサルトキックって言って、頭が下の方に向かうぐらい、ほらオーバーヘッドキックですね、サッカーの。だから長身の相手に、敵に対しても蹴りでね、こう対抗できるみたいな技です。まあちょっとね、空中に浮くんですけどもね。だから頭から胸を軸にしてこう宙返りする感じでこう蹴りを出すみたいなところですね。はい。で、仲直りして二人でタッチポーズで、決めということでございます。そして最後の写真は、また我が家の玄関ですけども、クリスマスツリーがつきましたってところなんですけどね。はい、どうもご覧いただきましてありがとうございました。こんな感じでね、フィギュアを使ってなんかいろんなドラマが作れないかなとか思ってるんですけども、フィギュアも一体一体ね、5000円から1万円ぐらいするんで、ちょっとこれコストがかかりますね。あと背景とかジオラマセットとかを凝るとなると、なんかもうちょっと頭使わないといけないかなってところでございます。はい、それではまた次回もよろしくお願いします。